2つとも派遣動画チャンネルの2つともです。今日から全国の小学、中学校、高校が一斉に、この安倍総理の要請で休みということになっております。今日は私、都立高校の発表の日でありまして、高校受験生の皆さんが、この大勢中学3年の皆さんが今、地元の小川高校、そして鳴瀬高校に向かうところであります。どうぞ良い結果が皆さん方に訪れるように願っております。そして今日私立学校の中には今日が卒業式という神奈川県の高校に通う生徒さんもいました。そして多くの私立学校では今日明日あたりからこの在校生の試験も始まります。そうした大きな混乱の中で皆さん方やっていただきますが、頑張っていただくわけですが、どうかこのコロナウイルスの感染というものが広がないことを願っております。政府の安倍総理の決断が遅かったということがあります。その理由は今までどちらかというとのんびり構えていた、宴会をやったりそんなことの中に寄せた総理がここに来て大きく慌てたということでの今回の決断だろうと思っております。今となってはこうした決断を受け入れて私は皆さんで平和に暮らしていくことが大事だろうと思います。多くのところで多くのたくさんの混乱が出てくると思いますが、こうした動きの中で皆さん方の平穏な暮らしというものが続いていくことを願っているわけであります。鳴瀬駅からご案内しました。今日は都立高校の入試の発表でして、多くの皆さんがこの鳴瀬駅に降りてきます。そして小川高校、鳴瀬高校を受験した皆さん方、結果を待つところであります。この両校は特にこの競争率が高い、この周辺の中では高い高校でありまして、これいい結果をもたらす皆さん方も、あるいは残念な結果をもたらす方があるかもしれませんが、どうぞこうした困難な時期にそうした事態を乗り越えて、あるいは喜びをかみしめて頑張っていただきたいと願うところであります。吉田勉でした。終わります。